がとうございます。皆さんこんにちは。本日はようこそ夢と魔法の王国東京ディズニーランドへお越しくださいました。ここからは短い時間ではありますが、私たちのバンド演奏どうぞお楽しみください。
うもありがとうございます。さあここまで短い時間ではありましたが、私たちのバンド演奏はお楽しみいただけましたでしょうか。どうもありがとうございます。それでは最後にもう一曲、ここ東京ディズニーランドのテーマ曲、東京ディズニーランド It's Your Land をお送りいたします。この後の夢と魔法の王国東京ディズニーランドでマジカルな一日をどうぞお過ごしください。それでは皆さん、いってらっしゃい。